はい、こんにちは、花龍馬さん。占いについてね、ちょっとお話ししたいなと思います。まあ今回のお金の勉強は占いでございます。第4話なんですけども、実は私ね、ある占い師の方に、まあ、見てもらったことがあるんですよ。これは何度かあるんですけども、その一つはですね、まあ、占い師の方がライブをやってたんですよね。そのライブ、YouTube、Ustream ライブかな、Ustream ライブをやっていた時に、私がそこにこそっと参加してですね、まあいろいろとお話しされていたんで、お問い合わせがある方はメールくださいとか言われてたんですよ。ですからそこでですね、私はね、自分の手を撮影してメールに添付して送ったんですよ。でそうするとですね、その方が、占い師の方がそれを取り上げて、あ、なんか手相が送られてきたんで、これを元にね、ちょっとお話してみますねっていうふうにしてくださったんですよね。で私のこと全く知りません。私の名前も知りません。ただ手を送っただけなんですよ。でそうするとですね、そこでスルスルと私のことを、まあ言ってみれば言い当てたわけなんですよね。それがですね、どっちつかずのことではなくって、こういうふうに言われたんですよ。特徴的なのは、この方はずっと日の目見なかったんだけど、40歳を機会にものすごくね、社会の第一線に出るぐらいの活躍をして、すごく資金的にも回復してきて、今結構有名になってるところじゃないですかっていうふうにお話しされたんですよ。ね、わかりますよね、これね。私これね、全くピタリと一致したのは、40歳になって全くこうぐるっと変わったってことなんですよね。それまで日の目の見ない人生でした。確かに私はね、40歳からネットビジネス、そして速稼塾っていうのを始めて、ぐぐぐっと、まあ、地域でね、割と名前が取るようになってきたりとか、まあなんて言いますかね、資金的にも回復してきて、例えばね、初対面の人でも、あ、久保さんじゃないですかって言われる機会がものすごく増えたのはその頃だったんですよ。でそれで、あ、なかなかすごいな、この方はなと。単なる手相で、いや、私久保哲郎ですよっていうふうな自己紹介したわけでもなくて、手だけでね、そこまで言い当てるのはやっぱり手に特徴が出てるんだなと思ったんですよ。ということなんで、次の日すぐにその人に会いに行きました。当時私広島に住んでいたんですけども、岩国にいらっしゃるということでね、まあ1時間ぐらいで行けるかなと思ったんで、すぐにそのライブ中に、明日会いに行きたいんですってことでメールしてね、お伺いしたんですよ。まあそうすると、その方がお住まいの、まあ、家にね、招かれて、まあ、一緒に瞑想したりしたんですよね。で、これは同じ日じゃないんですけども、別の機会に、その方とね、2人でね、まあ、山奥にこう、こもってですね、まあ、私も、なんて言いますかね、運の強い方だと思いますけれども、その占い師の方もね、私のことを、いや、久保さんは非常にね、運が強い方で、大事なことをきちんとね、段階を踏んで見られている方ですよ、みたいなこと言われたんですよ。まあ、そういうふうなこと言うよね、とは思ったんですけども、じゃあね、と。その占い師さんを A さんというふうに名付けましょうか。いつものようにね。じゃあ、ね、A さんね、これから、じゃんけんをグーチョキパーで、3連続でやりましょうと。3連続でね。で、私は何を出すかをこれから強くイメージします。このリズムで3つの順番で出すことをイメージしますんで、これをぜひ受け取ってくださいっていうふうにお話したんですよ。で、2人でね、座禅を組んで、手のひらを上に向けて、そして私は、じゃあこれから3つのグーチョキパーを想像しますんで受け取ってくださいね、というふうに込めたんですね。それを何回か繰り返して、入りましたかっていうふうにお話したら、入りましたって言ったわけなんですよね。で私がそれをカメラを回しながらさっさっさと出すとね、その同じタイミングでパッパッパと相手の方も同じグーチョキパーを出したんですよ。で、あ、3つぐらいだったらまあ当たるなと思ったんですけども、まあでもこれ以上やると結構複雑になるんでね、その一発勝負にピタリと一致したんで、あ、やっぱり投資能力この方はあるんだなと思ったんですよね。はい、こっからがね、お金の勉強でございます。こっから私の出番ですよ。私のこの今までのね、例えば手相にしてもグーチョキパーにしても見通す力があるのは分かったと。じゃあこの方に A さんにね、ビジネスをやるセンスがあるかどうか、これから私が見抜けさせていただこうかなと思ったんで、